こんにちは、よしです。久々の動画ですね。マッスルキャンプ岡山以来です。で今日はね、半年ぶりに、岡山県の総社市にあります砂川公園キャンプ場にやってまいりました。到着したのがね、午後の2時ぐらいに到着したんですけども、すぐ撮影したかったんですけども、周りがねすごいデイキャンプのお客さんでいっぱいでね、なかなか撮影できなくて、こんな時間帯になってしまいました。で今ね、薪を買ってきて、小割りにして作ってました。今日は焚き火で料理をねしようかなと思って。はい、ではね下ごしらえの方やっていきたいと思います。肉がまだカチコチなんだよな、鶏肉くんが。でもう一つあるんですけどね、これはまた明日のお昼かな、朝か昼かどっちかですね、使いたいと思います。そしてじゃじゃーん、オピネルのナイフ買いましたよ。もうみんな持ってんだもんねこれ。確かね9番だったかな。9番ですね。ここに見えづらいんですけどもね、なんか9ってナンバー9とかなんか打ってますね。一応ね箱出しして軽くね砥石で研いだんですけどね、切れ味の方はどうなんでしょう。そもそも切れるで、一口サイズに切っていくと。どうしよう。たちまちこのカップというかお鍋に入れときましょうかね。大きいかな。ないか。野菜ね、キャベツミックス、野菜炒め用ですけども、これをねもう少し小さく切っていきたいと思います。切るというかちぎった方がいいのかな。手でちびっちゃう。ではね、早速火をつけていきたいと思います。すごいですね、ここまでの準備してつけるのがジャッカマンですからね。欲しいんですよね、ファイヤースターター、ファイヤースティックっていうのかな、欲しいんですけどね、自分で使い切れるかどうか。
使いこなせるかどうかですよね。あったけー。いいですね、こういうちっちゃい焚き火、今の季節はちょうどいいですね。そこまで大きな焚き火しなくてもね。ロープ燃えねえよな。大丈夫だよな。どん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 入れていこうね。はい、ということで、ここで乾杯したいと思います。今日はね、ほろ酔いのレモン味ですね。前から出てたような気がするようなしないような。じゃあ最初にね、地味。じゃあ皆さん、乾杯、お疲れ様でした。うまいね。焚き火の前で飲むお酒最高ですね。うまい。でね、今日これなんですよね。ちょっと見えづらいかな。鶏キャベツの味噌バター炒め、ダイソーの100円100均で買いました。
入れていきましょう。これどう見てもね、混ぜれるという、混ぜれるというか炒めれるレベルじゃないですね。すごくやりづらい。あ、落ちたー。炒めづらー。どういう状況なのか。ではね、味噌バターのタレを入れていきます。風が出てきたぞ。よし、これで少し経てば出来上がりです。はい、なんとかね、無事完成いたしました。じゃあ早速いただきましょうかね。ご飯も大丈夫かね。いい感じっぽいんですけども、飛行機だ。
岡山空港から飛び立ってきました。硬さちょうどいい。肝心なねおかずの方ですけど、随分と洗い物あるな。まあね、横の方で焚き火をしながらですけどね。まあこんな感じでね、いただきます。うまい。これは確かにご飯に合うわな。火を入れながら野菜の方もね、ツナサラダ買っておりました。うまいね。また飛行機だ。いいですね、焚き火がなぜか気持ちがいい。